いつもご視聴いただきましてありがとうございます。今回は田形郡のとある場所に一風変わった食感のうどんのランチがコスパよく食べられるとの情報を得たので早速やってきました。場所は田形北消防署の通りを北に向かってまっすぐ走ると、前に紹介させていただいた磯路さんより少し手前の右手に見えてくるこちらが今回の目的のお店になります。ここは名物の天ぷらが美味しいらしく、ぜひ食べてほしいと言われたこちらのお店は田形郡神波町新田にあります手打ち工房うどん亭さんです。営業時間は11時から14時30分と17時から20時で、定休日は火曜日となっております。駐車場はお店の入り口正面に7台と、店の奥にも第2駐車場があり、駐車スペースは6台の合計13台駐車できますが、第2駐車場は砂利のため、バイクで来店の場合は店前の駐車場がコンクリートなので、こちらに停めた方が安心だと思います。それでは早速行ってみましょう。お邪魔します。入店するとすぐ横の壁にはいろいろな方のサインがあります。トータルテンボスも草デカで来てるんですね。そして店内は天井が高く木のぬくもりを感じる落ち着いた雰囲気となっており、客席はカウンターが3席と2名用テーブルと4名用テーブルが1つずつに、4名用座敷が1つに6名用座敷が2つの最大25名入店可能となっております。それではメニューを見てみましょう。まずはざるうどん830円に、コスパの良いランチはこれですね。平日限定のランチ980円。これは土日祝日にはないメニューのようです。続いて釜揚げうどん830円に、こちらも平日限定のランチ釜揚げ980円があります。続いて温かいうどんのしめじ天うどん1030円に、冷たいうどんの温玉おろしうどん950円、冷たいうどんのしめじ天うどん1030円に、温かい温玉おろしうどん950円、温かいのと冷たいのどちらかを好みで選ぶぶっかけうどん950円に、これがおすすめされたやつですかね、しめじ天ぷら250円です。そして冬季限定の鍋焼きうどん1380円に、トッピングですかね、温泉卵150円があります。続いてはドリンクメニューにカレーうどん1030円があります。あとここが重要ですが、全てのメニューに一緒に載ってたお稲荷さんは数量限定のサービス品とのことなので、なくなり次第終了してしまうみたいです。もらえるものは何でもいただかないと損ですから、行くなら早い時間帯が良さそうですね。そしてメニュー表にも載ってたのですが、こちらのこだわりポイントやちょっとした注意書きがあります。卓上サービスはこんな感じ。お塩に七味に消毒用アルコールです。それでは注文も完了したので、料理の到着をお利口さんにして待ちます。平日限定のランチ980円です。行った時間が昼時でものすごいお店が混んでたので、お稲荷さんがないんじゃないかと心配しましたが、問題なくついてました。うどんの他には天ぷらがついており、単品のしめじ天とは違い、ランチの天ぷらにはしめじ天とかぼちゃの2種類があり、さらにお得感アップですね。あと天ぷら用の天つゆもついてました。そしてうどん亭さんの売り言葉でもある我流で探り当てた食感のうどんとのことですが、コシという概念を覆すもちもち食感の柔らかいおうどんです。讃岐や山梨の吉田のうどんのようなコシが強いうどんが好きな方には若干物足りなさを感じる部分があるかもしれませんが、このつるっとしたもちもちのうどんも新しい食感で好きな人にはとことんハマるのではないかと思います。うどんのつゆもこのもちもち麺によく絡み、チュルンと美味しくいただけます。続いては天ぷらです。この日はしめじとかぼちゃでしたが、季節かその日により内容が変わるようです。しめじは口コミ評価も高いのでおそらく定番だと思うのですが、一緒にあったかぼちゃも甘みが強くとても美味しかったです。しめじかぼちゃともに塩と天つゆ両方でいただきました。とっても美味しかったです。そしてサービス品のお稲荷さんですが、優しい甘さがとても美味しくペロッと食べ終わっちゃいました。これで980円は確かにコスパがいいと思います。続いては冬季限定の鍋焼きうどん1380円です。見ての通り具だくさんのうどんとなっております。こちらにもサービスのお稲荷さんがついてました。あと冷たいうどんと温かいうどんでは麺の太さが違うとのことで、温かいうどんの方が麺が太いです。麺は太いのですが、ベースとしては先ほどの柔らかいもちもち食感は変わらないので、鍋焼きとなるとさらに柔らかいうどんといった感じです。そして鶏団子、天ぷら、かまぼこ、卵、人参、ネギなど種類豊富なところもポイント高いですね。あとスープに関してはすっきり飲みやすい優しいお味に仕上がってます。寒い時期には心も体も温まる一杯だと思います。
そしてお稲荷さんは安定の美味しさ。もしこれが売り切れちゃったらかなり損した気分になりそうです。続いてはこちらの売りの一つでもあるしめじ天ぷら250円です。こちらにも天つゆが一緒についてきます。しめじ自体が結構大きく味も香りも強いので食べ応えがありとても美味しいです。サイズ感としてはこんな感じ。天ぷらはカラッと揚がっているのでサクッとした食感がとてもよく、ちょっとしたおつまみとしては安いし最高だと思います。せっかくなので天つゆの前に卓上サービスのお塩でもいただいてみたいと思います。これはキノコが食べられない人以外はみんな好きになる美味しさだと思います。口コミ評価が高いのも納得です。しかもこれはテイクアウトもできるようなので帰って速攻1杯やることも可能ですね。そしてこちらの支払い方法ですが現金のみとなっておりますのでご注意ください。平日限定のランチ980円はボリュームもあって確かにコスパが良いと思います。鍋焼きうどんも具沢山で美味しかったのですが個人的好みは冷たいうどんの方ですかね。もしあなたもこの近くを通ることがあればこちらのうどん亭さんに寄られてみてはいかがでしょうか。ただ結構な人気店で昼時はかなり混みますので早めの時間に行くことをお勧めします。お稲荷さんが売り切れてたらショックですしね。それではこのまま次のお店に行きたいと思います。ぜひ最後までご覧ください。続いては食後のデザートですかね。今のうどん亭さんと同じ神南町にあるお店なのですが、今から紹介するお店は本格イタリアンジェラート専門店として丹那牛乳とこだわり素材、旬の果実と地元愛を大切にされているというこちらのお店をご存知でしょうか。このお店のモットーとして選んで食べてワクワクするジェラートエンターテインメントをお届けしてくれるというこちらのお店は同じ高田郡神南町にありますジェラテリアスピカさんです。営業時間は12時から16時30分で定休日はこの動画の看板には火曜水曜となっておりますが今は月曜火曜のようなので来店の際はインスタの営業の案内をチェックしましょう。駐車場は入り口横に3台ありコンクリートで平面のためバイクでも止めやすいと思います。それでは行ってみましょう。お邪魔します。店に入ると明るくおしゃれな空間といった印象です。また店内には数席のイートインスペースもあります。そしてショーケースにはたくさんのジェラートがずらりと並んでます。左から丹那牛乳のヨーグルトにキャラメルと塩、ゴールデンパインにストラッチャテッラにピスタチオ、キウイに紅ほっぺソルベに人気ナンバーワンの丹那牛乳にゴルゴンゾーラハニータルトがあります。料金はこんな感じでシングルよりもダブルの方がお得に感じますね。また幼児限定のキッズサイズもあります。プレミアムならプラス100円です。ちなみにあなたなら何にしますか？もし私と同じなら気が合いそうですね。答え合わせは後ほど。またカップのジェラートもありこちらは大量買いするとちょっとお得になるようです。ちなみに支払い方法は現金の他にクレジットカード、電子マネー、QR コード決済が可能となっております。いろいろと悩んだ結果今回私が購入したジェラートはダブルのキャラメルと塩&ピスタチオ700円です。ピスタチオはプレミアム商品としてプラス100円になります。キャラメルの香りと甘みにほんのりと効いた塩が美味しくプレミアムのピスタチオも香りがよくすごく美味しい。どちらもおすすめです。ちなみに駐車場前の道路から熱海神南線に出る際は右折禁止なので注意してください。せっかく美味しいもの食べて幸せな気分になったのに罰金や減点食らったらテンションだだ下がりになっちゃいますからね。そして次回来店時は一番人気の丹那牛乳とフルーツ系を食べてみたいと思います。もしあなたのおすすめやこの組み合わせが最高だよなどありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。いつも最後までご視聴いただきましてありがとうございます。この動画が少しでも参考になったとか面白かったと思っていただけたのであればチャンネル登録やグッドボタンを押してもらえたりコメントなどいただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ごちそうさまでした。